さあやってまいりました、お金の学校第2回目。今日はですね、お金の正体を暴いていきたいなと思うんですけれども、お金の正体って何って聞かれたらね、皆さんいろんな答えがあると思うんですよね。お金、すぐに思い浮かぶのが10円玉とか100円玉とかね、1000円札とか1万円札、そういう貨幣とか紙幣だと思うんですけれども、その貨幣や紙幣の正体ね、何なんでしょう。実はですね、価値を測る物差し、価値と価値を交換する道具、これをお金って言ってるんですけれども、このお金の正体となるとですね、実はもう言っちゃいますね、目に見えないものを見える化したものなんですよ。この目に見えないものは一体何か、もう価値でも、ね、当たりなんですけれども、すなわちエネルギーなんですよね。エネルギーイコール、波動なんですよね。波動、波なんですよ。波って見えますかって、そりゃ海の波は見えますけれども、音波とか電波とか見えませんよね。人と人とが、ご縁ができるじゃないですか。あれもね、円波って言ってね、その人が発するそのオーラ、波動とかね、その人の作り出す波形とかね、そういったもので同じような波長を持った人たちが、引き寄せの法則でね、共鳴してね、ご縁がつながると言われている円波が出てるんですよね。人からはこういうね、波動って目に見えないじゃないですか。この目に見えない、もの、この波動イコールエネルギー、実はこれがお金の正体なんですよね。お金をエネルギーで、なかなかこういう話を理解できる人もね、少ないんじゃないかなって思いますけれども、ここが分かればすごくお金とね、上手に付き合えるようになるんですよね。お金はエネルギーである、お金って、ね、どう見てもこのチャリンチャリンってしてたり、ね、パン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 と数えるこの紙幣であったりとかして、札束であったりしてですね、物質的なもののように、感じるんですけど、実は、物質的なものじゃなかったんですね。その正体はかなり非物質的な、波だったんですよね。エネルギーだったんですよね。お金の由来についてちょっとね、お話をしておきますと、昔はですね、その物々交換の時代だったんですよね。山に住んでる人はキノコとか山菜とか取れるわけですよ、ね。でももっと豊かに暮らしたいなって思ったら、海では魚食べれんのみたいな、海に住んでる人はお魚いつも食べてるけど、山では、そんなものも食べれるのみたいなね、より豊かに生きていこうと思ったら、海の幸ばっかり食べてる人も山の幸いただきたいな、山の幸の人も海の幸いただきたいな、そしたら交換しちゃえみたいなね、この物々交換をして、豊かさをね享受してたわけですけれども、そんな物々交換ね、しようと思えばいつも同じ価値のものがあるわけじゃないんですよね。マグロ一匹ドカーンってあるのに、こっちキノコ一個とか困るじゃないですか。ちょっとキノコもっと持ってきてもらわなあかんよ、いやーちょっとこれだけしか取れなかったんですよ、交換できませんよね。そんな時に、別のものもつけたりとか、いろいろ工夫してね、交換を成立させてたんでしょうけれども、まあそれをもうちょっと効率的にやることはできないかということで、お金というものがね、開発されたと、そういう概念がね、生まれてきたということなんですね。最初は、珍しいもの、まあ希少なね、珍しい貝殻とかね、それから珍しい鉱物、石ですよね、金とかね、銀とか銅とか、そういったものを測ってですね、お金にした石とかね、そういうものをみんながこれには価値があると、そういう信頼する、信用する、そういったものをお金としてね使い出したのが、これ入れた地というかですね、そのお金の由来と言われているんですけれども、そうやってね、どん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 、発展していって、今ではですね、人が信用するその紙切れ、まあ、お札なんか紙切れですからね。でもみんなそれ信用しちゃってるんですよね。日本銀行券って書いてある、まあ透かしが入ってたり偽札が作られないように、まあ丈夫だったりとかね、いろいろするんでしょうけれども、
それをお金とみんなが認めてるんですよね。最近ではキャッシュレスなんですね、なってきまして、その IC チップとかね、暗号通貨とかね、そういったものが電子マネーみたいなものもね、出てきておりますけれども、スマホでピッてやって、あれもお金として流通してるんですよね、それデータだったりするんですけれども、それもやっぱり人がね、そこに信頼を置いてる、信用してるということでね、お金として成り立つんだよっていうようなことなんですけれども、人からの信用イコールこれも、エネルギーなんですよね、パワーなんですよね、そういうことでお金イコールエネルギーであるということを、ちょっとね、念頭において聞いていただければと思うんですけれども、やっぱりねお金にもねエネルギーありますよ。例えば100万円お財布に入れててですね、カバンに入れて持ってたらその辺にポンと置きっぱなしにしますかってしないですよね。大事にしますよね。なぜ、やっぱりそのお金ね、100万円なくなったら困りますし、取られたら困りますしね。だからやっぱり大事にしようとしますよね。この思わず大事に、したくなってしまう人の心が、人がね、そこにやっぱり、ね、気持ちを奪われるわけですよ。気持ちを持っていくわけですよ。だからやっぱりそれだけのね、人を引きつけるパワーがあるわけで、お金たくさん持ってたらね、心強いですよね。やっぱ何でも買えますもん。ちょっとね、不自由になったらちょっとタクシーも乗れるし、それからね、夜遅くなったらその宿にも泊まれるし、なったらね、心強いじゃないですか。だからやっぱりお金イコールパワーな、エネルギーなんですよね、そのエネルギーであると。で、そのエネルギーはですね、そのエネルギーとエネルギーを交換して成り立つものであってね、人ってやっぱりエネルギーを求めてるんですね。価値を求めてるんですね。パワーを求めてるんですね。生きていくのにはエネルギーが必要なんですよ。そのエネルギーをですね、より効率よく交換して、そして享受して、味わっていくためのその道具がお金なんですけど、お金自体も実はエネルギーがあるよみたいな話なんですけれどもね、そのエネルギーが、エネルギーの交換をよりね、より効率的にね、できるようになるにはどうしたらいいのかっていうことを考えていく必要があるということですね。まずは自分自身がそのエネルギーをね、高めていくということですね。エネルギーが高いところに絶対ね、人もね、物もお金もね、情報もアイデアも全部集まってきますからね。その自分自身のエネルギーを高めていく、エネルギーを高めるって一体どうやるのかっていうとですね、まあリラックスするとか、癒されているとかですね、好きなことをやっているとかね、人に認められている、受け入れられているとかね、いろんな意味で人ってエネルギーが高まっている。美味しいものを食べるとかね、ゆっくり寝るとかいうのもそうですよね。その自分自身が自分らしく、ご機嫌に過ごしているっていう状態がね、エネルギーが高い状態だと思うんですけれども、エネルギーの高い人たちに囲まれているとかね、周りの人々たちからエネルギーをいただいている状態、拍手をもらっているとかね、笑顔が集まってきているとかね、最も高い波動はですね、ありがとうが集まってきている、周りの方々から常にありがとうをいっぱいいただいている状態ですね、これがまたエネルギーの高い、自分を思うんですよね、そういう自分自身のエネルギーが高まっていると、そのエネルギーをいろんなエネルギーと交換することができるんですね、ここでお金がね、上手に流れ出すんですけれども、やっぱり人の人生の質の向上に寄与する力、人がね、この人いると明るくなれる、楽しくなれる、いろんな知識や教養が身につくね、何かいいことがあると感じるね、人にその人生の質の向上を感じさせるような、そんなパワー、これを魅力っていうわけですけど、この魅力が人としてのエネルギーであり、そのエネルギーイコール、実はお金なんですよ。お金でね、その人のエネルギーを測るのがお金なんですよ。健全にエネルギーを発揮しているとお金っていうのはね、必然的に集まってきてしまうんですよね。なぜ、そのエネルギーを、ね、交換させていただくのに最も手っ取り早い、方法が、このみんなが信用している流通しているお金を使うということですからね。ちょっとここ来ておもろいこと言って笑かして、ね、お金払ったら一番呼びやすいわけですよ、ね、なんかこっちも笑かすから言ったらね、
なんかほら価値と価値との効果、だってこっち面白くないから面白い人呼んでるのに、面白い人ね呼んできて俺もおもろいことするわって言ってもう釣り合わないじゃないですか。だからちゃんとお金を払うっていうのがね、一番綺麗な流れなんですけれども、エネルギーを高めておくと自然とお金って集まってくるんですよね。まあエネルギーっていう話してますけど、昔はですね、物があまりなかった時代です。だから物にエネルギーがね、人は物にエネルギーを感じてたんですね。土地とかねあったら畑でその作物作れますよね、建物建てれますよね。だから人は土地にね、すごくパワーをね、感じて、その土地に土地を持ってたらたくさんお金が借り入れたりとかですね、してたんですけど、今ねその有形の資産と呼ばれる物質的なものから無形の資産と呼ばれるね、非物質的なもの、精神的なものとかにね、価値が移っています。もうすでに移り始めてるんじゃなくて、もうすでに移っております。有形の資産よりも無形の資産がもてはやされる時代、大切になってくる時代ですね。有形の資産、土地とかお金とか有価証券とかですね、機械とかですね、工場とか大規模な会社とかですね、何千人の社員を抱えているとか、そういう有形の資産。そうじゃなくて無形の資産っていうのは、人と人との絆とか信用とか信頼とか、結びつきとか、そういったところから生まれる感情の肯定的変化なんですよね。物からこと、ことからつながりみたいなコミュニティがね、無形の資産として、ものすごくその価値がね、高まってきている、こんな時代に僕たちは生きているんですけれども、じゃあねお金はエネルギーですよって、物よりもこと、ことよりも人と人とのつながりにね、人々はエネルギーを感じるようになってますよ、居場所とかね、じゃあそういう、人と人とのつながりのエネルギーを、たくさん発揮できるようなね、そんな自分に、なっていくっていうことがねすごい大事なんじゃないかって言われてるんですね。これからの時代は自己実現の時代、自分らしく自己実現をしていく、その中で、自分の人生に、自らエネルギーを、見出し、そしてそれを発信して周りにね伝えていくことができる、そういう時代にね、なってきているわけですよ。大量生産された物質的なものよりも、ならではの、あなたならではの、俺ならではの、そのね自分らしさ、そのね、レアな存在、マジでこんな人おったみたいな、マジでこんなサービスあった、マジでこんな商品あんのみたいな、人々があっと驚く、あっと言わせる、人々をあっと言わせるね、ワオみたいなね、そんな感情の肯定的変化が、一番価値を持つね時代がやってきてるんですね。そこに人々はエネルギーを感じるんですよ。お金の正体はエネルギーであるって言いました。だからやっぱり自分らしさ、何かこの周りの方々をあっと言わせる、周りの方々にワオーと感じていただける、そんなものを、見つけ、見出し、そして、ブラッシュアップして構築してですね、周りに提供していけるような、そんな人たちがエネルギー、そんなエネルギーをみんな求める時代がやってきているんですよね。大企業よりも、むしろね最近は大個人の時代です、ね。中小企業、零細企業言いましたけど、中小個人でも零細個人でも何でもいいんですけど、個人の個の力ですね、その自分らしさの時代なんですよ。この自分らしくね、何かを発揮している、何かを発信していると、だんだんとそのコミュニティができてきたり、信用ができてきたり、信頼がね、構築できたりするわけですよ。その中に絆とかね、生まれてきたりして、そしてそのコミュニティが一つの、また大きなね資産となって、また価値をね無限に生み出していくっていうね、こういう時代が来ておりますけれども、お金の正体ね、よくこう見抜くとですね、エネルギーなんですよね。エネルギーの、人は何にエネルギーを感じるかっていうところをよく見抜くと、実は感情の肯定的変化なんですね。感謝、感激、感動、感銘、感じて、このフィーリング、ワオーっていうフィーリングに、最も人は、エネルギーを感じる、そんな時代がやってきてるんですね。これからの時代は最先端の、スキル、これからの時代を生き抜く最先端のスキルやマインドは、実はワオーなんです。ありがとうなんですよね。ありがとうを感じること、ありがとう
を集めること、ありがとうの花を咲かせること、ありがとうの花でいっぱいのお花畑を作ることこそが今後の時代を生き抜くもう最先端のスキルやマインドになってくるわけですね。ありがとうイコールね、It's a miracle, wow です。It's a miracle, wow です。この wow をたくさん集めていく、wow ライフで送っていくね、wow ビジネスを仕掛けていくっていうね、そういった中に、僕たちは生きているんですよね。今日はお金の正体ということで お話を始めましたけれども、お金の正体イコールエネルギーなんですよと、エネルギーとエネルギーの交換をすると、エネルギーの、高さやエネルギーのね、強さをね測るための道具が実はお金なんですよと。でお金とうまく付き合うにはエネルギーをね上手に、コントロールする、エネルギーを上手に交換していくこと、エネルギーマスターになることが必要なんですよと、その、エネルギーのは今の時代はですね、人と人とのつながりの中に、無形の資産の中に、生まれるんですよ。この無形の資産を構築して、その無形の資産をたくさんたくさん、生み出してですね、回していくこと、周りと交換していくことこそが、今の時代にお金と上手に付き合う、その、技術なんですよ。なんで最先端の技術、スキル、マインドは実は和を、ライフを送り、和をビジネスを回しですね、和を言いながら、要はね、ありがとうで一回のそんな人生を生きていくことなんですよっていうところなんですよね。お金の正体を見抜くと、ありがとうが、これからの時代の最先端の、テクノロジーであるということが、見えてくるんではないでしょうか。